これより第4クォーターに入ります。クラブベアーズ自陣24ヤードからセカンドダウン9。不成功。クォーターバック3番左に流れながら中央にいましたレシーバー2番へのパスを投じましたが、これはサイドウィンダーズディフェンス素晴らしいパスカットによりパス不成功となっています。クラブベアーズサードダウンに変わります。クラブベアーズサードダウン。クラブベアーズサードダウン9。ボールオンは自陣24ヤード。QB サーク。クォーターバック3番パスを投じようとプレッシャーをかいくぐりましたが、しかしこれをサイドワインダーズ53番が仕留めまして QB サーク。パスを投じる前に倒しました。クラブベアーズフォースダウンと変わります。見事キュービーサックしましたのはサイドワインダーズ53番の村越。サイドワインダーズフォースダウン16でパント失礼しました。クラブベアーズフォースダウンロングでパントフォーメーション。さあリターンに入った。ベアーズパンター87番プレッシャーをかわしてランニングパントを敢行し陣地挽回図りましたが、しかしこれをサイドワインダーズ22番が素晴らしいステップアップで相手陣40ヤードを超えた地点からの攻撃位置を確保しました。リターナー25番失礼しました。素晴らしいリターン決めましたのはサイドワインダーズ22番の吉川。15ヤードのリターン。攻撃権はサイドワインダーズに変わります。サイドワインダーズ相手陣37ヤードからファーストダウン10。サイドワインダーズ敵陣37ヤードよりファーストダウン10。パス成功ファーストダウン。ここでクォーターバック18番左に展開したワイドレシーバー41番にショートパス、そこからキャッチアンドランさせ、キャッチアンドランさせまして攻撃権更新です。サイドライナーズファースター。寺島幹事選手へのパスが成功。見事キャッチアンドランしました。レシーバー41番は寺島。サイドライナーズ敵陣25ヤードよりファーストダウン10。サイドライナーズファーストダウン10。ボールオン相手陣26ヤード。さあ今度はその41番にハンドオフし中央突破されます。ランニングバック41番寺島幹事選手を中央受け、約6ヤードのゲインを果たしました。6ヤードのゲイン。サイドワイダーズセカンドダウン。41番は寺島。パスターゲット、キャリア、ランニングプレー双方ともに活躍しております。サイドワイダーズセカンドダウン4。パス成功。今度は右に展開したワイドレシーバー24番にパスし3ヤードゲイン。井上拓也選手への残り1ヤードという形でサードダウンに入ります。24番は井上。サイドワインダーズサードダウン。ファーストダウン獲得まで残り1ヤード。サイドワインダーズサードダウン残り1ヤード。ボールオンは相手陣17ヤード。パス成功ファースター。パス成功。サイドワイダーズ今度は右に展開したワイドレシーバー24番キャッチしまして、ディープゾーンでキャッチしまして攻撃権更新です。サイドワイダーズファースター。
さあここへ来て15番井上のパスキャッチ、続きましてゴール前2ヤードの位置に入りましたサイドワインダーズ、ファーストダウン2ゴールの状況に入ります。パス成功、タッチダウン、パス成功、サイドワインダーズタッチダウン。ここで外に展開したワイドレシーバー24番にパス、これを24番に着実にエンドゾーンでキャッチしましてタッチダウン、タッチダウン。続いてトライフォーポイントに入ります。サイドワインダーズ6点獲得となります。そしてトライフォーポイントに入ります。キック成功、1点追加、サイドワインダーズ36点、クラブベアーズ3点となりました。先ほどのキャッターと合わせましてサイドワインダーズ7点を追加。チャット欄、寺崎さんのメッセージありがとうございます。あ、お仕事の合間を縫っての観戦ということですね。ご苦労様です。この一戦もなんとか現在もライブ配信をさせていただいております。この後に続きます。グリーンボールジュニアトーナメント決勝、そしてもう1試合残っております交流戦も配信させていただきます。叶うようでありましたらぜひこちらの方もご観戦ください。そして寺崎様の期待に応えるかのようにクラビアーズ現在奮闘しておりますが、なんとかその期待に応えるタッチダウンを見たいところでもあります。ぜひご期待しておいてください。さあサイドワインダーズのキックオフで試合再開となります。さあ短いチープキックを蹴りまして、ここからリターン、ボールを確保しようとしましたが、しかしこれは自ら抑え、クラブベアーズが抑えておりまして、クラブベアーズ自陣35ヤード付近からの攻撃となります。サイドワインダーズこの状況でさらなる得点を狙わんとあえて自らボールを所有するための短いキックを敢行しました。これはある意味秋に向けての序章になるかもしれません。キックオフのオフサイド、サイドワインダーズ7番、ペナルティはリクライン、リターン地点からパスワンです。先ほどのプレーで反則が発生しておりました。キッキングチームによるオフサイド、ボールを蹴り出す前にボールより前に出ていたという反則です。ボールを蹴る際にこの反則をしかしリターンチームであるベアーズは成功せず、反則です。そのままプレーを有効としまして自陣35ヤードからの攻撃に変わります。失礼いたしました。オフサイド、キックオフのオフサイド、サイドワインダーズ、ペナルティは反則、ゴールデッドの地点から5ヤードを施行します。パスダウン、失礼しました。先ほどの反則を有効としました。ボールが止まった地点はリターンしている自陣35ヤードですが、この反則を適用しましてさらに5ヤードとの形になります。従いましてクラブベアーズ自陣40ヤードからの攻撃として試合再開になります。クラブベアーズ自陣40ヤードからファーストダウン10。さあこのランプレーが出る、さあトラブルはありましたが、しかしボールデッドが先です。従いましてクラブベアーズファースター、クラブベアーズランニング45番川端大地、ハンドオフを託されまして右オフタックルをすり抜けたように大きなゲイン、一気に攻撃権更新を果たしました。ボールデッドの後のカウントでした。ファースター、ランニング45番は川端でした。クラブベアーズファースターダウン10、
パス不成功、パスインコンプリート。ここでクォーターバック3番は右に展開したワイドレシーバー7番へのパスを投じました。外に展開してから縦に上がるフェイクが入った形でのパスで相手の裏を突くようにこのパスは投じられましたが、しかしわずかに届かずパス不成功に終わっています。ベアーズダウン1つ失ってセカンドダウンに変わります。クラブベアーズセカンドダウン10、ボールオン相手陣47ヤード。さあここでランプレーを挟む。ランニングバック45番再びすり抜けるように中央突破しまして約5ヤードのゲイン。クラブベアーズランニングバック45番キャリア45番は川端中央プレー5ヤードのゲイン。クラブベアーズサードダウン、クラブベアーズサードダウン5、パスタ獲得まで残り5ヤード、ボールオンは相手陣42ヤード。ここでクォーターバックサイドはプレイアクションからパスを投じようとしました。ランプレーをフェイクし、そのままディープを狙おうとするパスを展開しようとしましたが、これを見計らいサイドラインダーズ0番のQBサーク約7ヤードロスを奪う形になりました。クラブレアズフォースダウン、QBサークしましたがサイドラインダーズ0番の攻撃、結果的にクラブレアズフォースダウンパントフォーメーションに入ります。このパントはここで攻守交代、サイドラインダーズ陣25ヤード付近でボールデッドとなりまして攻守交代となります。攻撃権はサイドラインダーズに変わります。サイドラインダーズ自陣26ヤードより攻撃権変わりまして、サイドラインダーズ自陣27ヤードからファーストダウン10。試合終了まで残り4分33秒。ナイスラクォーターバック18番ハンドオフからフェイクから自らキープ、右オープンタックルを受けながら更新しまして攻撃権更新としました。クォーターバック18番渡辺明成選手自らボールを持ち、クォーターバック18番は渡辺駆け上がりました。約11ヤードのゲイン。サイドワインダーズ自陣38ヤードよりファーストダウン、自陣38ヤードからファーストダウンテン。パス不成功、パスインコンプリート。クォーターバック18番再びステップワーク切りまして右オープン展開し、ワイドレシーバー10番にパスを投じましたが、試合終了まで残り3分56秒。サイドウィンダーズセカンドダウンに変わります。サイドウィンダーズセカンドダウン10、ボールオンは自陣38ヤード。ランニングバック1番ハンドオフを託されまして右オープンに展開、ランニングバック1番3ヤードのゲインとしています。中央プレー3ヤードのゲイン、ランニング1番は奥谷、サイドワインダーズサードダウン、ファーストダウン獲得まで残り7ヤード。サイドワインダーズサードダウン7、ボールオンは自陣41ヤード。
ス不成功、パス不成功の判定です。パスインコンプリート、ここでクォーターバック18番右に流れてからその逆をつくように左にパスを投じましたが、わずかにこのパスショートし、パス不成功となっています。試合終了まで残り3分9秒、サイドワイナーズフォースダウンセブン、パントフォーメーションを選択します。このパントはレアーズ陣20ヤード付近でボールデッドし、この位置で攻守交代となります。攻撃権を放棄、攻撃権はクラブベアーズに変わります。クラブベアーズ自陣21ヤードよりファーストダウン10、試合時間残り2分54秒となりました。この攻撃の機会をクラブベアーズ生かすことができるでしょうか。ボールオン自陣21ヤードからクラブベアーズファーストダウン10、パス不成功、パスインコンプリート、パスは不成功。さあここでまずパスプレーから入りましたクラブベアーズ、しかしこの状況を見計らってかサイドワイナーズ44番素晴らしいパスカバーでパス不成功にしています。セカンドダウン、見事なパスカバーを見せましたサイドワイナーズ44番は中谷、クラブベアーズセカンドダウン10、試合時間残り2分47秒、キュービーサーク、キュービーサーク、サイドワイナーズディフェンスバック0番攻撃、ここでクォーターバックが下がりましたところをサイドワイナーズ0番が吸収しまして、キュービーサーク、パスを投じる前に仕留めることに成功しました。約6ヤードロスを奪っています。クラブベアーズ5ヤード後ろに下がっています。見事な QB 策をしました。サイドワインダーズ0番は後下、クラブベアーズサードダウン、クラブベアーズサードダウン16、ボールオンは自陣16ヤード、パス成功、クォーターバック6番右にスプリントを落とし、ワイドレシーバー13番にパスを投じました。これを見事キャッチしましたが、しかし攻撃権更新には至っておりません。フォースダウンに変わります。クラブベアーズワイドレシーバー13番大谷明選手へのパスが成功、負傷者のためのタイムアウトです。ここで負傷者が発生しているためレフリータイムアウトが入っています。しかし素晴らしいパスを投じましたクォーターバック6番は杉谷、取りましたワイドレシーバー13番大谷でした。さあレフリータイムアウトを解けまして試合再開となります。クラブベアーズフォースダウン5、パントフォーメーションを選択しました。クラブベアーズフォースダウン、サイドワイナーズリターンに入った、
前が空いているブロック入る、そのままオープンいった、タッチダウン、サイドワイダーズタッチダウン。ここでベアーズはパントしましたボールをリターナー7番果敢にキャッチしまして、そのまま中央突破、一気に無人の荒野を走るようにそのままサイドライン駆け上がりました、タッチダウン、パントリターンタッチダウンによりましてサイドワイダーズ6点獲得となりました。サイドワイダーズトライ4ポイント、見事パントリターンタッチダウンを決めましたサイドワイダーズ7番は藤本、素晴らしいランでした。そしてトライポイントのキックも成功しまして1点追加、サイドワイナーズ43点、クロッカーズ3点となりました。キッキングシーンでも素晴らしい活躍を見せておりますサイドワイナーズ、ここでそのパントシチュエーションにおいて見事なパントリターンタッチダウンを決めまして、さらにリードを加える形に成功しました。試合時間は残り1分25秒となっています。さあクラブベアーズリターン入った、右サイドライン、サイドライン際を駆け上がりました、自陣30ヤード付近からの攻撃を得ています。クラブベアーズリターナー7番杉田忠近選手、約15ヤードのリターン、クラブベアーズ自陣28ヤードよりファーストダウン10、試合終了まで残り1分17秒、クラブベアーズファーストダウン10、ボールオンは自陣28ヤード、さあここでランプレーから入りました、谷枠45番ハンドオフを受けて左オープン展開を狙いまして、クラブベアーズ約1ヤードのゲイン、川端大地選手中央をつきましたがディフェンスの集まりがよく1ヤードのゲインでとどめています。ボールを持った選手が中で倒れたため時計は回り続けます。ベアーズセカンドダウン9、ボールオン自陣29ヤード、さあここでトラブルが発生している、ボールのジャッグルがありましたが、しかしこれはなんとかベアーズ自ら抑えております。しかし結果的に3ヤードロス、ランニングバック45番川端大地選手の中央プレー、2ヤードのロス、クラブベアーズサードダウン、試合時間残り10秒を切ります。試合終了、ここで試合時間がなくなりました。ここで試合終了、本日の第1試合サイドワインダーズ対クラブベアーズの試合は43対3でサイドワインダーズの勝利です。クラブベアーズはサイドワインダーズ43点、クラブベアーズ3点でサイドワインダーズの勝利となりました。温かい拍手をお送りください。しかし両チームそのシーズン最終戦にふさわしい素晴らしく力のこもった攻防を見せていただきました。ナイスファイトでした。クラブアーズ素晴らしい戦いでした。ナイスファイト。
日の第2試合ジュニアトーナメント決勝戦トライアクシスジェイスターズ対磯野スーパースターズの試合はこの後1時15分のキックオフです。本日はご声援ありがとうございました。サイドバインダーズロックス復帰に向けた素晴らしい戦いでした。あるの試合は終わりになるんですけど、秋もっと強くなって戻ってきますので、秋もご声援のほどよろしくお願いします。ナイスゲームでした。両雄素晴らしい一戦でこの春を締めくくる形を見届けることができて非常に嬉しく思います。ぜひその熱戦を秋の戦いでも見せていただくことを期待したいと思います。本日は MK タクシーフィールドにご来場いただき、少し前にこの競技を題材にした漫画がありました。いじめから逃げ回るうちに身につけた快速を武器にした少年が主人公でした。その戦友は別の競技を愛しながらそこでは評価されず、失意のために失意の果てにこの競技にかける選択をしたものでした。導いたのは愚鈍だが心優しい教官と、目的のために犯罪すら厭わぬ悪漢という二人の先輩でした。それを案じた主人公の姉が彼らの理解者でした。この者たちの奮闘ぶりに、かつてはいじめた者たちが彼らの鍵に入って助けとなり、家業のため一度は離れた仲間が戻り、脇を固め並みいる強豪たちに挑み倒していく、そんな夢のようなおとぎ話がありました。今ここにその世界があります。かつてもてはやされたあのおとぎ話のような世界がここにあります。ここはいわゆるトップ層ではありません。しかしそれゆえ劇的に世界が動き変わります。それは大学で名を轟かせたスタープレイヤーが持たせてくれるのかもしれません。あるいは本場アメリカで研鑽を積んだ強者が突きつけるのかもしれません。あるいは地方にあってこの競技に挑み、その力量を世に問わんとするものかもしれません。あるいは他の競技に打ち込み、行き着いた果てに次の舞台として挑んでくるものかもしれません。あるいはとにかくあの物語に憧れ、あの物語の登場人物になりたいと勇気を出すものかもしれません。あるいはあなたかもしれません。そんな何かが集い現れ、今を紡いでいるこの歴史物語を、かつて私も憧れながらついに挑み尽くすに至れなかったこの世界の物語を、私はこれからも愛し応援していきたいと思います。そしてこの戦いました彼らはこの開花開校の春を謳歌しまして、これより鍛錬研鑽の夏に挑み、試練激闘の秋に挑みます。その果てに彼らが本懐の地を手に入れることが叶うでしょうか。その光景を楽しみとしつつ、この配信は一旦終わらせていただきます。皆様長時間のご視聴ご観戦ありがとうございました。本日の配信は NFA 社会各チームの申し出によりまして、 NFA 社会人アメリカンフットボール協会の許可を得まして実施いたしました。その配信を行いましたのは私道楽屋医者でした。続きまして行われますジュニアボールチャレンジ、失礼しました、グリーンボールチャレンジジュニアトーナメント決勝戦、そしてそれに続きます交流戦も本日配信させていただきます。またお会いいたしましょう。それでは失礼いたします。